です、銃は。左足から入れてもらうとちょっと座りやすいかなと思います。頭上スイッチがたくさんありまして、頭につけると痛いので。前にで足のレバーがあるんですけど、これ上に乗せると乗せて、つま先でこう押すとブレーキができます。操縦するときに今足の動かし方とかこのレバーの持ち方、操縦桿の持ち方っていろいろあると思うんですけど、とにかく力を入れてガシャガシャしないっていうところをちょっと一番大事にしてほしくて、ゆっくり操縦桿の速度ついてきました。離陸って時にゆっくりスーッと引いていくと、今持ってこれと左の操縦桿と右の操縦桿は連動してるんですけど、今持っていただいた感じだけどもだいぶ力入ってるなっていうのが分かってて、もう本当に手首だけでこうゆっくり上げていく、この動きだけなんですよね。で飛行機って着陸するときっていつも頭を上に向けてこう降りていってます、なんで着陸飛行機下に下がっていくときも操縦桿をぐーっと押す操作ってあんまりないんですよ。よっぽどのことがない限り、よっぽどのことがないっていうのがパワーが先行なんですよ、飛行機は。なんでこちらがパワーメーターになります。ゆっくりパワーを入れるとメーターが上がってきます。そうするとこれ 40% までそしたら右足を動きしましたね。自動的にこいつがビューっていうのを手を力を乗ってくれる、支えていくだけ、パワーを支えてくだけです。支えてくだけです。この手を添えていくだけです。でこの状態でまっすぐして私が両手で持ってくださいって言ったら両手で持ってください。そういう感じ。はい、操縦桿両手で持ってください。はい、じゃあ操縦桿引いてください。最初は力がまだかからないので、もうちょっとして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 。最初の動きだけちょっと覚えます。おー、いい感じです。そうです。お腹ヒリヒリしてきた。はい、上げすぎ、前にして倒します。そうすると速度が大事といったように、この飛行機、坂道と一緒で自転車を上にずっとこぎ続けると力を失いますよね。ちょうどいい勾配っていうのを目指します。大体今左に傾いてるのが分かりますかね。ちょっとこうなんです。そうですね。なんで遠くを見て、遠くの水平線を見て、飛行機が斜めにちょっと右に傾けます。すごいすごい。
滑走路の中心わかります？中心線。光ってるところにそうですね。大体滑走路の真ん中中心線が自分の右足を貫通するイメージで。じゃあちょっともうちょっと難しいことしますね。はい、右手で、はい、スロットルレバー持ちます。はい、はい、文明の利権やらない。から、はい、これで全部決められています。ちょっと今、見せですね。操縦桿、全然動かさなくても分かります。でも後ろの多分見てる人見たら分かるとおり、操縦桿どうなってます？全然動いてないですよね。これが、で、ちょっとだいぶ力手に入ってるので、ちょっとあ、大丈夫、大丈夫、絶対にここで、うわ、地面が来た、怖いと思って引き上げないこと。で、これ待ってください。それから待ってください。おーい、行きます。はい、OK です。で、この1、2を上にゆっくりグッと上げてあげます。はい、これ逆にしよう。ちょっと右足をつけて、絶対地上にいるときはこの操縦桿を右に行きたいから右に切るとこは絶対ダメです。そしたら飛行機横転しちゃうんで。はい、この川沿い行くね。大体ここぐらいまで1000フィート使うんですよ。5000フィート飛ぶんだったら上昇させようと思ったら何マイル必要ですか？15のそうです、15。ですよ。はい、一緒やで、一緒やで。うわー、すげえ。こっちから、ちょっと。
す。